こそ世並々ならぬ力と強大な存在感、それに見合わぬ意志の欠落、それら主天同時の特徴。しかし仮説は所詮仮説に過ぎない。まずは主天同時の、やがて太公望のもとに主天同時発見の報が届く。長谷堂に現れた妖魔軍に追いついたようだな。さていかにして主天、先の戦を見る限り主天同時は指示なくば動けぬものと思われます。敵中枢を迅速につき、士気の混乱を誘えば動きが止まりましょう。具体策は？それは、その、なら正面から敵を引きつけるおとりと本陣をつく奇襲部隊が両人とも良い着、互いを補い合えれば貴公らの才は輝きを増すとい、うん、うん、はあ、敵に清正がいるだと？マジね、マジでありえねえ。清正が化け物につくとかガチで頼む。ここは男福島に行かせてくれ。俺が直接確かめてく。まずは敵本陣を奇襲し、指揮系統を断つ。少々の奮戦に期待しよう。俺たちの役目はおとりだ。正面から突っ込んで派手に暴れるぞ。おら、どっか行け。敵の我が軍は迂回路を進み、敵本陣を攻める。迅速かつ隠密に行動せよ。城を奪われるとは不覚。手間は撤退し、廃棄を図るぞ。みんな、先に行け。ふんわりは俺が務める。逃がすな。ことを避けないよ。先に潰してやる。私はどうなっても構わぬ。どうか位置を救い出してほしい。お父さんで負った傷、思ったよりも深いか。逃げ切れぬかもしれんな。この傷さえなければ。気のいい敵がいるんだ。俺様が叩き潰してやる。おい、四天童子、このグズ、とっとと奴らを始末してこい。部隊が本館を開いたようだな。よし、我らも進軍を開始する。緊張好きにはさせん。俺様が出てやる。奴が出てきた。ここは私に任せてもらおう。貴公らは奇襲作戦を続行するのだ。お前という存在、見極めさせてもらおう。この地に奇妙な空気を感じる。これまで一度も感じたことがないものだ。命ぜられたよ。お前たちを倒さねばな。ここは飛行。役立たずめ。やったを覚えているなら死ぬ
強気で戦ってこい。いざ参る。承知した。最高だ。これだからお前と一緒は面白い。ほら、目を見張るばかりの戦ぶり。目の覚める戦ぶり、見事。敵将討滅せり。悪く思うな。俺が先に殺せてもらう。俺が先に断ったのするが定め。そんな、あられもない。早く何か来てくれ。人間みたいな。ここは一体どこ？どうしてこんなところに。覚えてやれ。私が戦うにはもはやあるまい。支持する者がなければ核も鈍るか。やはりこの者は見事な技ね。
が気迫、妨げるものなし。やむにやまれぬ事情があったとはいえ、槍を向けた無礼、お許しいただきたい。謝ることじゃない。俺たちは守るべきものを守ろうとしただけだ。私たちの大切なものが人質に取られているあなたたちは彼らを追うのだろう。ならば、あなたたちはまともな人間のようね。元の世界に帰る方法もわからないし、しばらくは一緒に行動させてもらうわ。しかし、リョモー殿はいつ怪我を負ったのだ。あの